全国各地の馬主たちが手塩にかけて育てた自慢の競走馬、最も強い一頭を決めるドリームレース、ブリーダーズカップが間もなくスタートします。スタートしました。4スタートはラブリーユアコイズ、ハーゲンファール。まずは先行争い、1番コキメキモチ、ペースを作ります。2番手7番タインリナナ、5番スッキンメッキン、方位をキープ。これを見るように外側6番ハーゲンファール、1馬身相手4番ラブリーユアコイズ。各馬1コーナーに入っていきます。1馬身相手3番ストロベリーマーチ、最後方2番ストロベリーカフェ。各馬冬の中山競馬場を駆け抜けていきます。ここから先頭までは10馬身以上、先頭は変わらずときめき持ち、後ろに7番タインリナナ、5番スッキンメッティン、後位をキープ。少し差が開いて6番ハーゲンファール、それから4番ラブリーユアコイズ。前半の 1000m は59秒7、続きまして3番ストロベリーマーチ、最後方2番ストロベリーカフェ。先頭は依然ときめき持ち、後ろに7番タインリナナ、5番スッキンベッティン、方位をキープ。少し差が開いて6番ハーゲンファール、続きまして3番ストロベリーマーチ。これを見るように内側4番ラブリーユアコイズ、2番ストロベリーカフェ、後方4コーナーカーン、直線コースに入ります。400を切って先頭ときめき持ち、そしてタインリナナ、先頭はときめき持ち、タインリナナ離れて追走。ここからが正念場、追い込み勢はどうか。ときめき持ち頑張っている。2番手はラブリーユアコイズ、さらにはストロベリーマーチ、ときめき持ち逃げ切ってゴール。勝ったのはときめき持ち、鞍上は吉田豊騎手。勝ち時計1分56秒8、ときめき持ちブリーダーズカップを制しました。2着ラブリーユアコイズ。